お腹のへこみ方がわからないけどへこませたい方必見です。こんにちは、かんさんです。今日はですね、5回でできるお腹のへこませ術やっていきたいと思います。今日はですね、四つ這いで全てやっていって3種類行っていきたいと思います。お腹のへこませ方が分かるとすっきりお腹を手に入れられて、くびれも作りやすくなりますので、普段の腹筋とかいろんな腹筋運動でなかなかお腹のへこませ方が分からないという方、ぜひこの方法も試してみてください。本当にね、5回だけやっていきますので、ぜひ一緒に、ズボラなあなたもですね、やっていきましょう。それではスタートです。はい、それではですね、四つ這いになっていただいて、動きとしてはキャット&ドッグというこういう背骨をですね、反ったり膨らませたりする運動になります。で、その中で特に膨らませる方の運動をお腹を引っ込めながらやっていくわけですね。で、その時にポイントがあります。手でしっかりと地面をね、ぐーっと押すような感覚、これをするとしっかりと体が膨らみやすくなります。そうするとお腹のキューッというへこみも分かりやすくなりますので、手の押すこと、そしてお腹を引っ込めること、これを一緒にやっていきましょう。一度やってみます。ここから少しリフレッシュ、リラックスして、でここから手を押しながらぐーっと体を持ち上げて、お腹をペコーッとへこませます。こうね、でリラックスっていう感じです。少しね、肩も効きますし、お腹のへこませてるのでお腹キューッとしていきます。では、3秒を5回だけやってみます。いきますよ、リラックス、せーの、上げて上げて上げて、ストップ、3、2、1、リラックス、はー、脱力。はい、もう一回いきます。お腹へこませながら息吐いて、ふー、手で押して手で押して、しっかりまだ押してる、3、2、もっと引っ込めて、1、はい、OK。 さあ3回目、息吐いて、どうぞ、ふー、差しからお腹引っ込めたまま手で押して、さらにもう一膨らみ、2、1、はい、OK。 さあ4つ目、せーの、はい、ぐーっと手で押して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 、ぐーっと押して、2、1、よいしょ、ふー、最後いきます。さあお腹引っ込めながらぐっと息吐いて、ふー、3、2、1、はい、OK です。さあ次です。これを中級編やっていきたいと思います。膨らませた状態で片足の膝をクッと上げて寄せていきたいと思います。ちょっとやってみますね。こっから膨らませる状態までがさっきと一緒です。こっからさらに足をグーッと、この状態で3秒キープです。さらに引っ込みますよ。さあ行きましょう。どちらの足でも OK。 はい、膨らませてぐーっと、はい、1回目、1、2、3、 OK。 はあ、2回目、膨らませて引っ込ませたまま、1、2、3、 OK。 3回目、ぐーっと膨らませてお腹引っ込めて、はい、引き寄せて、3、2、1、ふー、いい感じ、あと2つ、はい、お腹の肉邪魔はなしね。はい、ぐーっと膨らませて、はい、よいしょ、3、2、1、ふー、最後1回、はい、膨らませて、ぐーっと膨らませて、よいしょ、はい、引き寄せて、3、2、1、はい、OK。 あー、ちょっとリラックス、あー、頑張った。キャラメルの巻き跡ぐらいはいったかな、うん。よし、じゃあ反対いきます。反対もね、やって、もう全部5回ずつ、これで終わりですから、皆さんね、しっかりとやっていきましょう。それでは四つ這い作ります。はい、では持ち上げます。ぐーっと持ち上げて、ふー、はい、では足上げて引き寄せて、3、2、1、 OK。 引き寄せて、さらにお腹をね、キュッとへこますイメージ、ぐーっと膨らませて、はい、引き寄せて、はい、3、2、1、ふー、OK。 はい、3回目、お腹ぽっこり出てこないようにね、ずーっと閉まったままです。お腹閉まったまま、2、1、はい、OK。 はい、健康診断のウエスト測定でちょっとね、ちょっと頑張るあの感じ、はい、引き寄せて、3、2、1、 OK。 ふー、
最後最後、せーの、ぐーっと膨らませて、はい、引き寄せて、3、2、1、はい、OK です。お疲れ様でした。はい、お疲れ様でした。バッチリでございます。はい、しっかりとですね、お腹引っ込ませる感覚身についたのではないでしょうか。ぜひですね、この引っ込めた感覚のままいろんなお腹痩せの種目をやるとバッチグでございます。で、勉強と同じように体もね、復習がとっても大切です。本当にできるできないというのはね、一瞬で変わったりするので、まだできないなって感じる方は何回も何回もですね、繰り返してお腹を引っ込める感覚をぜひ身につけてみてください。そして日常でおすすめなのが、引っ込めタイムをですね、日常の中に3つは作ることをおすすめします。で、このポイントは必ず毎日やること、これにですね、お腹引っ込めタイムをつけます。例えばいいですか、顔を洗う、毎日やりますね。ってことで、顔を洗って拭いて鏡を見た瞬間にお腹を引っ込めるっていう風に、その自分の毎日やる行動にお腹引っ込めタイムをですね、くっつけちゃうんですね。それを3つ作るということです。あとは例えば電車待ちの時にお腹を引っ込めて待つとか、そういう風にして必ず自分が毎日やることに対して3つですね、お腹引っ込めタイムを作ってみてください。そうするとお腹ちゃんと引っ込めたなっていう評価を自分でできますので、そうするとね、このエクササイズで身につけたお腹引っ込めの状態が日常の中でできて、その積み重ねがですね、あれ、お腹すっきりしたねっていう風に変わってきますから、ぜひですね、このお腹引っ込めタイム皆さんで作ってみてください。私のお腹も引っ込めタイムここにしますっていうコメント、ぜひお待ちしています。そうすると皆さん他の方のね、参考にもなります。あ、そういう視点もあったんだっていう風に他の方のね、参考にもなりますから、ぜひ、コメント盛り上げていただけたらと思います。ちなみに私はですね、歯磨きの時、自転車乗ってる時、そしてですね、職場について自分のお店について鏡を見るとき、これはですね、自分のお腹引っ込めタイムなんですね。なのでぜひ皆さんのお腹引っ込めタイム聞かせてください。はい、ということで今回の動画良ければですね、高評価そしてチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということでまたレッスンお会いしましょう。でまずね、はい、皆さんお疲れ様でした。終わったらですね、自分の拍手を忘れずに行いましょう。エクササイズやダイエットの目標などぜひコメントをいっぱいしてください。そしてチャンネル登録していただくとですね、綺麗な習慣化に一歩前進でございます。ベルマークも押すとゲリラライブなんかも忘れずにチェックすることができます。またインスタグラムではですね、無料でインスタライブで勉強会なんかも行っていますので、ダイエットの知識つけたい方ぜひフォローお願いします。それではまた一緒に頑張っていきましょう。バイバーイ。